男を上げるぜ。男福島決めるぜ。 このままでは織田家が猿に乗っ取られる。家康、その力を余のために承知つかまつった。力をよくぞ申した。頼みとする。信長公の次男とはいえ、いささか頼むに足らぬ方と見えますが、織田の復権のために戦うわけではない。 我が大望のため、秀吉殿。御意。甲斐信濃があらかた片付いた今が好機であろう。織田の残党を担ぎ上げ、秀吉様に逆らうな。徳川家康と。家康殿にも天下にかける思いがあるじゃろう。どっちも家康殿は名打ての戦上手。 家康殿は小牧山をがっちり固めとる。別動隊で敵の後方を脅かして揺さぶるか。そのために三河へ攻め入るんですね。楽しくお任せくだされ。秀次様の補佐は私にお任せを。 夜明けまでが勝負。急ぎますぞ。別動隊を蹴取られちゃならん。敵の正面で暴れて目をそらすんじゃ。小畑城で家康を見たって兵が噂してるぜ。あの野郎、小牧山にいるんじゃねえのか。家康がわざわざ自ら最前線に出るだと。 何か狙いがあると見るべきだな。清正たちがうまくやってくれればよいが、清正だけなら心配いらんぞ。バカがついているのが問題だ。敵の守りが固い。どこに進めば蹴取られる。味方が注意を引いてくれればよいのだ。急げ。 当たれば被害が増えるだろうが、これは膠着状態を打開する秀吉様の策だ。中に入ったら一気に暴れてやる。綿城に敵だと。急ぎ救援に向かうぞ。サイドン。 もっと敵の注意を引きつけるんじゃ。
敵が続々と小畑城に集まってくるぜ。秀吉の狙い通りだな。上げていくぜ。ような三河の奥深くまで敵が、何としても食い止めるのじゃ。踏み荒らして無事に帰れると思うの？家康にはめられた。三河奇襲は中止じゃ。撤退するぞ。秀次様、そのご立派な武具は対策には不向きかと。やめんじゃねえ。備えをしていたならば、家康の本体も間もなく現れようだ。秀吉様を手玉に取ったというのか。徳川家康、いやいやの相手だ。狙うは羽柴秀次、三河より生かしては返さぬ。忠勝の足止めか。こうはでかいだろうが、なかなか難儀だ。秀次を逃すな。一気に畳みかけよ。やってやるぜ。家康殿、してやられたい。まずは秀次の撤退を済ませてから反撃じゃ。徳川の陣に忍びを放て、浜松城が落ちたと噂を流すのだ。情けなし、敵の技法に踊らされるとは。ありがたい、これで少しは守りやすくなった。作戦に失敗し、おめおめ逃げ帰るなどと、各国の目は差し違えても家康の首を。寝起き、バカな、死ぬ気か。開門。
取り逃がすとは、ただ勝つも情けない。稲、半蔵、手助けに向かうがよい。それは、はい、承知いたしました。開門。おお、小牧山が動いたな。この機会を逃してないぞ。構成を後期と見抜く嗅覚をさせる。ゴールドとは家康とは戦えないのか。いかん、信長様を狙われた。全軍突撃、敵を小牧山に向かわせるな。承知いたしました。最善を尽くし、秀吉を討ち取ってまいります。
んじゃねえ。ところでつまずくとは油断からのだか。さあ調子くれてんなこら。言葉が通じないのか。裏切るてめえ中破れるとは無念。のことは不幸な行き違い。この猿、信勝様にご恩はあっても恨みはござらぬぞ。おう、無論よとて同じこと。猿、いや、秀吉殿、和睦といたそうぞ。この辺で手打ちといかんか、家康殿。天下太平のため、わしに秀吉殿の手で太平はならぬと見定めれば、再び敵となるやもしれませぬぞ。礼な。もちろんじゃ。わしが道を誤るようなことがあったら、遠慮なく正してくれて。むしろ頼む。秀吉様。わかり申した。天下太平のため力を。そうか、それは心強い。いやー、ありがたいことじゃ。徳川家康、そこの知れぬ男だ。こやつが本社。この手で守ってみせる。兄上がいれば心強い。
ランザに沼田は渡さぬぞ。沼田城正面はすでに北条軍が固めている。これでは大叔父上と合流できません。私が敵の目を引きつける。その隙に雪村は城の裏手より入城するんだ。裏切り者の小せがれか。帰り討ちにしてくれる。皆の者出会え。カイドン兄への読み通り敵が動いた。裏手から沼田を目指すぞ。守りの要、何としても死守するぞ。真田の名、怪我さずに済んでよかった。デモン当選と。つもりもないがな。まだ少しは楽になるか。敵将討ち取ったり。開門。混沌は深まった。あと一息よ。ガンガン攻めてやって。急げ。すまぬ、面倒をかけたな。北条に沼田を奪われぬためにも踏ん張るぞ。加藤丹波守討ち取ったり。加藤殿が撃たれた。ここもダメだ、逃げるぞ。攻め時よ。全軍突撃。敵の大軍が迫っております。どれだけの大軍であろう、また落とさせはせぬ。迎え撃つぞ。心強いお言葉です、大叔父め。サルド、ここは我らにお任せを。それで攻めてくるとは、なめられたものだな。沼田を攻める敵を少しでもこちらに引きつけるのだ。さすがは兄上、鮮やかな身のこなし。開門。相変わらずしぶとい。こうなったらガンガン攻めるっきゃない。これは叶わねえ。いつまで持ちこたえられるか。
を攻めると噂を流せ。くっ、防ぎきれぬとは。兄上がいれば心ず、兄上がいれば心強い。私が敵の目を引きつける。その隙に雪村は城の裏手より入城する。裏切り者の小せがれか。帰り討ちにしてくれる。皆の者出会え。開門。兄上の読み通り敵が動いた。裏手から沼田を目指すぞ。守りの要、何としても進出するぞ。真田の名、怪我さずに済んでよかった。なんという無様な。これは見事なお手並み。これで少しは楽になるか。素晴らしいお働きですな。エモン、一人倒したところだ。真田は揺るがない。倒されるつもりもないがな。これは見事なお手並み。開門。混沌は深まった強いお言葉です、王子。されど
ここは我らにお任せを。という強さよ。信行様、一段と真面目だにゃん。小勢で攻めてくるとは、舐められたものだな。沼田を攻める敵を少しでもこちらに引きつけるのだ。開門。うわあ、ここで引けるか。これで少しは楽になるか。虫が好かん。同感です。そろそろ縁を断ちたいところだ。この手で守ってみせる。兄上がいれ、兄上がいれば心強い。沼田城正面はすでに北条軍が固めている。これでは大宇宙へと合流できません。私が敵の目を引きつける。その隙に雪村は城の裏手より入城するんだ。裏切り者の小せがれか。返り討ちにしてくれる。皆の者出会え。開門。通り敵が動いた。裏手から沼田を目指す。
邪魔な阿蘇砦と森下砦を落とすわよ。この砦は沼田の守りの要、何としても死守するぞ。デモン、一人倒したところで真田は揺るがない。倒されるつもりもないがな。真田の名、怪我さずに済んでよかった。開門。混沌は深まったすまぬ、面倒をかけたな。王城に沼田を奪われぬために踏ん張るぞ。加藤丹波守討ち取ったり。加藤殿が撃たれた。ここもダメだ、逃げるぞ。よし、今が攻め時よ。全軍突撃。敵の大軍が迫っております。どれだけの大軍であろうと、また落とさせはせぬ。迎え撃つぞ。心強いお言葉です、大叔父上。されどここは我らにお任せを。それで攻めてくるとは、なめられたものだな。沼田を攻める敵を少しでもこちらに引きつけるのだ。強くなったな。敵将撃ち取ったり。おやじ尽くせ。あとは私開門。よし、これで沼田を囲む敵を挟み撃ちにできる。よし、王将にもはや勢いはない。あとは総大将の氏政を倒すのみ。まだ与田信繁がおる。信繁さえおれば反撃は叶おうぞ。
信行、雪村、最後の仕上げとする。ここでも真田の調略が。返しているとお考えになりますよ。そんな簡単な相手なら苦労していない。真田の戦、これに見よ。真田の名、怪我さずに済んでよかった。ここに示そう。真田の名、怪我さずに済んでよかった。これで北条は沼田を諦めてくれるでしょうか。だといいのだがな。父上、家康様は何と？北条と和睦したそうだ。徳川と北条が？さもあろう。家康は西からの秀吉の脅威を恐れておる。北条などにいつまでも構っていたくはあるも。羽柴秀吉殿、明智光秀殿、柴田勝家殿を破り、信長公の後継として力を伸ばしている。
王城もまた我らに敗れ、これ以上の泥仕合はごめん被りたいのであろうよ。ならばこの地での戦は収まったということなのでしょうか。そうは参らぬ。家康め、和睦の条件として勝手に沼田を北条に譲り渡しおった。沼田を？それは北条はよほど沼田が欲しいと見える。家康は返しを用意するというが、いかがなさいます、父上。言っただろう、沼田を北条などにくれてやる義理はない。しかしこれは徳川からのいわば主命では。上田の築城を急がせよ、父上。